で、敵がここで下がったときは当然こちらの蹴りから蹴って次の蹴りに対していきます。この中間距離はミドルの間合いですので、中速あるいは距離のある蹴りをたくさん使っていきます。次、今度はストッピングして、はい、前に出てきたときはここにこのまま次のもう一度行います。もう一度ボン、ハイキックあるいは中段の蹴り、またタイミングを遅いときには前足を蹴って行う。これは全く1と2と3と共通です。遅れたときには下を蹴ってタイミングを合わせるんですね。それとストッピングのときには膝を伸ばしきらないでこのようにブロック曲げております。曲げて蹴りのスタート時に相手の足の付け根にストップをかけます。それにタイミングが遅いときはボディストッピング、あるいは相手がハイキック来たときは軸足にストッピングをして蹴っていきます。ではこの膝のポイント、円を描く、膝がこの円を描いております。じゃあちゃんと行ってます。はい、ゴー、決まりますと、なかなかこうして練習では足の腹で受けますけど、実際に使うときにはよりかかとに近い方を使うと小さな人、大きな人の蹴りを決めることができます。あまり足を伸ばしますと下を蹴ることができます。腰に相手の蹴りがそのまま力がきますので体勢を崩すことになる。蹴ってくる足を、はい、もう一度やってみます。はい、これでいいですね。この下ろしながら、はい、持ってやります。はい、次の動作につないでいきます。もう一度やります。はい、ポン、下ろしながら次の動作に持っていきます。はい、以上。相手のバランスを崩し低い位置で蹴ることもできる。用いると動く相手に対して間合いとインパクトの感覚をつかむことができる。正しいフォームとバランス、それがスピードとパワーにつながるのである。相手の背後に回り込む裏投げ、全身力を利用する巻き込み投げ、小さな力の組み合わせで倒す。引っ掛けは足幅、スタンスは狭くですね、引っ掛けて空いた手で相手を引きつけ膝蹴りです。
ストッピングのタイミングは相手の蹴りが動き始めた変化の少ないところを捉える。軸足を蹴って倒す。左の蹴りを引っ掛けで倒す。各さばきの一人でのトレーニングである。常に柔らかく動く。柔らかさはより強力なインパクトを秘めており、相手のどんな変化にも対応できるのである。柔らかな動きからリズミカルで強力な攻めを繰り出す。これが柔よく剛を制すである。